県東松山市を流れる時川が氾濫した現場です。道路や田んぼは今も水に浸かっています。昨夜、時川が氾濫した埼玉県東松山市庄内で水没した車の中に人が取り残されているという通報が入ったということです。警察などによりますと、車の中で高齢の男性が死亡しているのが見つかったということです。